2006年の第1回ワールドベースボールクラシック、初めて開催された野球世界一の国を決める大会で、王貞治監督率いる日本代表は見事世界の頂点に立ちましたが、この時のメンバーで当時中日の主軸として球界を代表するバッターとなっていた福留孝介選手は極度の不振に陥っていました。しかし福留選手は準決勝の韓国戦、日本を決勝に導く起死回生の代打ツーランホームランを放ちました。日本の野球史の1ページに刻まれたであろう福留選手の一打は一体どのようにして生まれたのでしょうか。当初福留選手は WBC への参加要請を辞退していました。理由は2005年の11月、代表チームの編成が始まった段階でバッティングフォームの改造に着手していたからです。頭でわかるだけでなく体が勝手に反応するくらいまでにならないと勝負できないと福留選手は考えていました。 WBC は日本のプロ野球より1ヶ月早い3月初旬に始まりますが、それまでに福留選手のフォーム改造が間に合う状況ではありませんでした。そのため自分の状態をベストに持っていくことができないで迷惑をかけたくないとの思いもあったそうです。またこの時点ではイチロー選手や松井秀喜選手といった面々が代表メンバーに選ばれることが想定されていました。いずれも福留選手と同じ外野を守る当時現役バリバリのメジャーリーガー、そういった選手が中心になると福留選手ほどの一流プレーヤーでも試合に出場する機会は限られ、シーズンの開幕に向けて実戦感覚を鈍らせるリスクが予想されました。ところが態度を保留していた松井選手が年末に辞退を表明、王監督は福留選手に何とか頼むと再度打診してきたのです。通算ホームラン数の世界記録保持者である世界の王に二度も頭を下げられたとあっては指物福留選手も断ることなどできず、結果は出ないかもしれませんが何とかお力になれるように頑張りますと腹をくくり、時間的なビハインドをひっくり返す戦いを決断しました。しかし蓋を開けてみると当然ともいえる現実を突きつけられることになります。第1ラウンド初戦の中国戦でいきなり1号ソロを放ちますが、あんなのたまたまと本人が話すように2戦目から第2ラウンド終了までの計5試合で15打数1安打という極度の大不振に陥ってしまいます。当時について福留選手は、自分に腹が立っていましたね、クソって思いながらやっていましたと振り返ります。練習では試行錯誤を繰り返し、とにかく藁にもすがる思いだったそうで、一瞬でもいいから状態が上がってくれねえかなと感じていたとのことでした。また首脳陣だけでなく周囲の選手たちも福留選手のことを気にかけており、出場機会の少なかった谷繁元信選手や宮本慎也選手らベテランが率先して練習の手伝いに回り助言をくれたそうです。いつもは所属しているチームで主力を張る選手たちが自らの役割を考えて裏方に徹してまで同じ方向を向いている、そんな姿を見ると打てないからもういいなどとは口が裂けても言えませんでした。今の状態でできることをやるしかないから、練習できる環境があるならやる、それはやっぱりあの人たちの影響もあった。試合に出られない中で裏方の仕事をしてくれたり、全員で戦っているんだという姿勢を見せてくれたことが大きかった。苦しみと向き合い続ける姿がせめてものファイティングポーズだったのでした。アメリカでの第2ラウンドで2敗を喫し、準決勝進出は絶望的だった日本代表。他力本願の状況で、チームはカリフォルニア州サンディエゴに移動して練習。福留選手の思いは少しずつ帰国後に向かっており、これから日本に帰ってシーズンの準備をしないといけないということも頭にはよぎっていました。僕は結果が出ていなかったので、なおさら切り替えにかかっていましたね。もういいやって吹っ切って練習していましたと福留選手は当時を振り返ります。そこから福留選手はいつもの調整とは違って外野で走り続けてみっちり汗をかき、悩みの底にいた打撃についても考えることなく無心でバットを振り続けました。この帰国後を意識した切り替えが後に生まれる値千金の一打のきっかけになることを、この時の福留選手はまだ知る由もありませんでした。心身ともにデトックスしたその夜、アメリカがメキシコに敗れるというまさかの結果から失点率わずか 0.01 差で、大会ルールにより日本の準決勝進出が決まりました。迎えた宿敵韓国との一戦、福留選手は初めてスタメンから外れました。そんなこと考えちゃいけないんですけど、
やっとかって思いと、ここでっていう思いがありましたと語る福留選手。そんな彼の複雑な心中を察したかのように、王監督から練習前にこう声をかけられました。今日スタメンではいかないけど、必ずいいところで代打で行くから、絶対に気持ちを切らさずに準備してくれ。その言葉を息に感じ、ベンチで試合の潮目を見極めます。両チーム無得点のまま終盤へ。この回代打行くかも。7回表の攻撃前、ふと抱いた予感に導かれるようにベンチ裏に向かい、手袋と防具をつけました。先頭の松中信彦選手がツーベースヒットで出塁、ワンアウトとなり、福留選手は確信を得たようにベンチに戻りました。ここで行くな。全く同じタイミングで首脳陣から行くよの声。迷いや不安が入る隙間すらなく、左打席に立った福留選手。ボールが早く見えるのかと思ったら、意外と冷静に見えた。気負いは一切なく、迎えた3球目に先制の代打ツーランホームランを放ちました。歓喜に沸くベンチの光景はほとんど記憶にない一方で、強烈に心に刻まれている光景がありました。イチローさんが感情を出して、よっしゃーってハイタッチしてくれたのは覚えていますね。日本代表のプライドを体現した一発は、レジェンドの心も震わせたのです。その後、キューバとの決勝戦でも福留選手は代打で2点タイムリーを放ち、初の世界一に貢献しました。大会通算8試合に出場して、打率1割8分2厘、ホームラン2本、6打点、土壇場で生み出した一振りが、それまでの苦しみをすべて吹き飛ばしました。苦しい日々を過ごした福留選手ですが、後にこの大会について、次のように語って宮本選手や谷繁選手に感謝の言葉を送りました。限られた人数の中で、裏方のことを率先してやる。この人たちがいるからこそ、試合に出るプレイヤーが気持ちよくできる。野球をやらせてもらっているということを改めて強く思いました。2023年に行われた第5回ワールドベースボールクラシックで、当時の福留選手のように不振にあえいでいた選手がいました。当初は4番を任されていた、ヤクルトの村上宗隆選手です。14打席ノーヒットという不振ぶりで4番の座を吉田正尚選手に譲り、チームが勝ち上がる中でもなかなかその波に乗れずにいました。それでも、準決勝のメキシコ戦で最後に逆転サヨナラタイムリーを放ち、決勝のアメリカ戦でも同点に追いつくホームラン。村上選手も福留選手のように、ずっと苦しみ続けていたに違いありません。その苦しみを払拭し、14年ぶりの世界一奪還という最高の結果を手にできた村上選手は、今後さらにスケールアップしていくことでしょう。